編み込んでアジ。こんばんは、ブルブルの小賀亮介です。今日はアジングの撮影できたんですけど、アジング、そうアジングなんですよ。でもね、風がやばい、マジでやばいです。で、ジグヘッドでワームでっていう釣りだとちょっと厳しいので、でフラグとかメタルとかブルブルのルアーはね、飛距離が出るから、こういう時になんとかなると思う。多分なんとかなる、うん、なんとかしたい、なんとかしよう、よしっていう感じで今日はやってみたいと思います。いやー、風強すぎでしょう。編み込んで早速、これ今テスト中の HS の意味は早く沈む。じゃあ投げます。風の中でもぐっと飛ぶぞと。まだね、1投目だから全然何も分かっちゃいないんです。で、今日は東からの風がめちゃめちゃ強くて、見た目でどっちからどう流れてるとかっていうのがね、分かんないんで、とりあえず重いの入れるっていうのは、そういうの分かるためにもね、そういうヒントを拾える一つの要素になってます。アジング用にチューニングしたアミコン HS でございます。何をチューニングしてるのか、針です。アミコンってですね、そもそもボトムプラグとして生まれたので、フックサイズが、まあ、ボトム対応ですね。底の方に落としてゆっくり動かしても根掛かりをしないような、しにくいような設計をされてます。アジとか、あとメバルのブルーバックとか僕よくやるんですけど、まあボトムに落とすことってそうそうやらないんですよ。で、アミコンって意外と浮いてる魚にも結構効くんで、で、いろいろやってたんですけど、こうフッキング率上げるためにですね、フックサイズを前後1サイズずつ上げてます。フロントが12、リアが14、まあボディ幅からちょっと出るぐらいっていうのがフロントサイズ、フロントのフックのサイズですね。フックのサイズを上げてるんですけど、まあ今のとこほら、風で蹴られて引っかかった以外はトラブルないです。まあケースの中入れてると前後絡んでたりとかするんで、投げる前にチェックしてから投げてくださいね。これタックルはメバルで、堤防でよく使ってる 6.4 フィートのグラスティップのチューブラの竿で、ラインが、これが D の 0.4 ですね。若干この風に対して太い、沈めてゆっくり巻いてきてます。まあ、沈めるって言ってもね、そんなに深くまでは落としてない、この風で流れてくしね。アミコン HS ね、早く沈むメリットとしては、まあ、魚のリアクション、そういうのも呼べると。まあ、ボトムがより攻めやすくなったよっていうのは当然なんですけど、この魚の活性、食性、何食べてるかとか、どういう動きに反応するかとか、スローなものの方が食うイメージあるけど、そういうわけでもないんで、意外とスピード上げてあげた方が反応する魚増えたりもするんです。レンジに合わせやすく、速い動きに反応しやすい状態を狙い撃ちできる。風がやっぱり強い、風が強いのにもうちょっと浅めを釣りたいなとか思っちゃって、アミコのノーマル入れます。投げれんのかな。いや、想像を絶する風だったんで、風の抵抗を考えるとエステルも面白いなと思って。アミコは 3g ですね。HS じゃない方、今出てる方ですね。 3g なんで、まあ普通のアジングタックルでもいけるんですよ。これがね、やりやすい。意外とこれ爆風でどうしようもないぐらい操作感がないからエステルでやってます。でもジグヘッドリグ、ね、ジグタンの釣り、ジグタンのアジングの延長っていうか、まあ普通ワームしか投げないタックルでも
一応使えるんだぞっていうところで、ジグタンで釣るような感覚、アジングやる人には多分これで伝わると思うんですけど、カウント取って巻いたり錆いたりでフォール食わせの間、もう操作に関してはほとんどジグタンのアジングと一緒っす。フォールとリフトと使い分けて、流れがある場面の方が使いやすい、ただし風は敵、そんな感じでね、アミコン使ってます。 40S の方が 0.5g ぐらいのフォールスピード、 HS の方は 1g ぐらいのフォールスピード、流れに乗せる。さあエステルでアミコンでアジー、やったー、プラッキングアジです。これが見せたかった。ちょっと風に負けたのでシライドミニに変えました。ちょっとねベイトちっちゃそうなんで、やっぱりちっちゃそうっていうか最近の傾向としてちょっとベイトがちっちゃめだったので 3g を入れたいなと思うんだけど、 3g 結構ギリギリ展開です。これ扱えなかったら6とかに変えます。落として巻き上げる。シーライドミニというかメタルジグはね、ラインテンションのコントロールで動かしていくからオンオフが欲しいんだけど、これ風で負けちゃってるかもしれない。よっしゃ、巻いてきてちょっと止めてっていう緩急、細っ。シーライドミニ 3g、 シルバーグロイワシですよ。一番信頼度の高い色を最初から持ってきております。着水後にしっかり落としてレジ稼いでおいて、その水圧を利用して水の抵抗を利用してラインを張る。キャストして着水のタイミングでサミングして糸張るじゃないですか。でそれがやろうとするとものすごいなんかジグが引っ張られていっちゃうんですね。なのであえて緩めに着水させて沈ませてからラインを張るっていうのを今やってます。いよいよコントロールがもう難しくなったので 6g に変えます。グリーンゴールドシーライドミニですね。着水させて、あ全然扱いやすいわ。でもいろいろできるほどの余裕はない。テンション抜きすぎるとあっという間に手前の浅瀬にやられちゃうから、3グラムもう一回。シーライドミニのいいところはね、巻きでもそれなりにヒラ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 泳いできて、この風で何やってるかわからない時もちょっと信頼して投げることができる。よし、やっぱ手前だよね。ですよ。シーライドミニで巻いて止めてちょんちょんって落としてきて、ひらひらふわっみたいな、そんな感じで釣れてるっすね。ありがとう。いや風がなかなかもう大変。今日僕にできる、ここでできる操作感はメタルジグの 3g ね。操作感が得られる釣りはもうほら入れたらすぐだよ。いい群れは入ってるんで操作だけできれば釣れるのよ。一瞬風が弱まってね、魚
のいそうなヨレが見えたんで、そこに入れたらほら、そうそう、ポールで食ってます。でもサイズはそんなに伸びないけどね。はい、ミニの 3g です。風で尻尾が、アジの尻尾がなびくってなかなかないっすよいや、なんとかなるもんっすね。なんとかなるもんっすね。風で、やばい風で一時はどうなるかと思いましたが、なんとか操作感を取り戻してアジを連れてきてくれました、シーライドミニ。もうちょっとね、風がなかったらアミコンの釣りをゆっくり見せたかったんだけど、とりあえずこの風許してください、これで今日は。ありがとうございました。